自分もいびきかけ始めてるんじゃないか。あなたが家で今すぐにチェックできる方法をいくつかお伝えします。一つ目はいびきの自覚と他人からの指摘です。パートナーや家族が最近いびきうるさいよって指摘をしてくれたら、それが非常に大切な情報です。二つ目は首周りの太さです。実はこの首周りの太さと睡眠時無呼吸には強い相関関係があるんです。首周りが太いということは気道の周りに脂肪が増えているということになります。寝ている時に舌が後ろに落ち込みやすくなります。そうすると気道が狭くなります。男性の方で37センチ以上、女性で32センチ以上だったら注意が必要です。3つ目は BMI をちょっと計算してみましょう。つまり肥満の程度を見るということです。BMI が25以上の方、また30以上の方は特に高いリスクがあるというふうに言われています。